はい、皆さんこんにちは。今日もレールグレードやっていきたいと思います。前回ですねリージョン16の方が終わりましたので、今回はリージョン17の方に挑戦してみましょう。シャトーということでシティに輸送済み高級住宅を輸送するのかな。手つかずの自然リゾート開発を進めるなら完璧な地理的条件ですと。会社は立ち並んだ自然の塔を見せるシティを急いで開発してほしいと要望していますという。とりあえずシティをレベル2にすれば高級住宅の需要を満たされるようになりますということで、シティのレベルを上げていかないといけませんね。さあマップの方を見ていきましょう。ちなみにシティの方は1では水、塩、ワイヤー、鋼鉄のどれかを入れれば大丈夫。レベル1から2にするには、さらにプラスで電力、コンクリート、規格部品を入れれば、2の方に上げることができます。さあ、こっち、なんだろうこれ、骨組み工場ってなんだこれは。あ、骨組みができる。さあ、こちらの方は高級住宅を作るの。ああ、なるほど。高級住宅作るのにこれだ。骨組みと家具と鋼鉄を入れると、高級住宅が、高級住宅ってこんな、なんだろう、コンテナハウス的なやつなのかな、が取れるということですね。で、銅と水はこちらの方にいっぱい。あと、鉄もここいっぱいですね。ああ、鉄はめちゃくちゃあるな。鉄はめちゃくちゃあって、炭もあるので、おそらくここら辺ので、鉄を作れということでしょう。さあ、こちらの方は輸出を最後にここにしないといけないのかな。油の方はここにあると。で、発電所、塩か。なるほど。塩を作って、こちらのシティに上げてレベルを上げると。で、電気を送って、電気と塩、水、そこら辺ので、おそらくレベル2まで上げろということでしょうね。ああ、なるほど。で、こちらにも油田があるので、とりあえずここら辺の一帯に油をめちゃくちゃ入れる。そして水もめちゃくちゃ入れるということでしょう。ちなみに家具はどうやって作るんだ？家具の生産工場ってないですよね。自分で作らないといけないのかな。最初からはなさそうですので、しっかりと自分で作っていくことになりそうです。では、設置の方してみましょう。さあ、ということで、軽く組んでみました。こちらですね、油田の方からいきましょうか。油田の方は、こちらから油を運んで、こちら、石油発電所の方に持って行って電気にします。そしてこちらの方に水を4つですね、ポンプ場を4つ建てれましたので、最初はシリカから塩を作ろうと思いましたが、それはやめてですね、水を運ぶことにしました。人数がちょっと少ないのでね、そちらの方でいいと思います。さあ、では早速ですね、電車の方を走らせていきましょう。ワークホースの5両を何台か走らせればそれで大丈夫だと思いますので、まあちょっと間隔を空けつつ走らせていきましょう。さあ、それでまずはレベル1のシティを目指さないといけませんね。さあ、ここら辺で2台目発車。さあ、3台目も同じぐらいでいきましょうか。駅の方も5つで行けてると思いますので、これで OK でしょう。さあ、これでもう1台水の方を走らせていきます。さあ、続いてですね、こちらの方も走らせていきますが、こちらは油ですね。を持っていく車両を作っていきます。まあ、電気になるので、まあ、最初のうちはそんなにいらないかもしれませんが、徐々に増やしていきましょう。さあ、どうかな。これで水の方の需要がかなりありますので、水の方しっかりしていかなければいけません。なんか今ちょっと止まって、一気に行ってないような気がするな。そんなことないですかね。一発で下ろせてたかな。あ、一発で下ろせてますね。1、5とありますので大丈夫そうです。さあ、こちらの方は水がどんどん必要になっていきますので入れていきましょう。さあ、電気の方もちょっとずつ出来上がってきましたね。ポンプの方は
電気が必要と。こちらの方の油性の方は水が必要なので後で水を送っていきたいと思います。まあ、発電所の方も水を入れないといけませんので水の方を入れていきます。さあこれもちょっと長かった、最初にやっとくべきでしたね。ここら辺でいいかな。さあこちらで水と電気の方を少し分けていきましょう。ここは1個しか無理か、1個しか無理ですね。ここの下はどこら辺で、ここで全部入るのかな、全部の6個が入ればそれで OK ですので、ここちょっと削っておきましょう。さあここで水と電気を持っていってもらうということで、どうしよう、ワークホースでいいかな、いやそれとも山登りのやつでいきましょうか。水電気を2、水を3ぐらいかな、これを持っていってもらいましょう。往復何度かしてれば全体に行き渡るのではないかなと思っています。さあまず電気持って、水のポンプ場ですね、ポンプ場かなり生産少なくなってきてますので電気入れて、生産量を上げてもらいましょう。ちょっとこちら液が1個しか作れませんでしたので厳しいですが、まあ仕方ありませんね。ここでは水を積んでいくと。さあ水が2つしかなかったのかな。さあその水をさらにこちらの方の油性、まあ今はいらないですよね、こちらの方に持っていくと。さあそろそろ電気ができてきたのでこちらの方でいきましょう。345と。さあこれを町の方にも入れていきます。2345と。さあこれでワークホースで5個ぐらいかな、持っていきましょう。さあこんな感じでですね、町の方のレベル1になるのを手助けする電気と、レベル1から2に上がる時の必要な電気、これを両方作っていきます。さあもう1台ぐらいあっても良さそうですけど、ちょっと生産が追いついてませんね。レベル1つだけ上げておきましょう。まあ今水が入るのでかなり早くはなりますが、まあ、なんせこちらの方でですね、在庫の方がストックできないときついので、レベル2か、もう余裕があればレベル3まで上げていきたいと思っています。さあこれで電気の方はギリギリですね、いけてますので、もう少し石油の方を送りましょうか。石油の方油性がさすがに6つもあるとかなりの量遅れてますので問題はないでしょう。よし、こんな感じですね。さあ次に必要なのは何だろう、電力、コンクリートか。それが終わったら次は何だろう、家具と何だっけ、家具と何か必要だったと思います。ちょっと覚えてませんが確か家具はあったと思いますので、よしこれで OK。 あ、レベルが上がりました。何だろう、家具、消費財、ガラスか。こちらの方があればレベル3までいけるのかな。レベル1でこれなので、レベル2になった時に家具とか消費させないといけないということですので、次を考えましょう。家具を作る場所はなかったので、家具これですね、プラスチックから家具ができるということで、まずはプラスチックを作らなければいけません。廃棄材ができないのはそのプラスチック工場ですね。ここに油性があるので、ここの油からプラスチックを作りたいと思います。あー、ちょっと待てよ、ただな、厳しいですね、いろいろと厳しい。ちょっと遠いな。さあちょっと油性の方を先立てて考えていきたいと思います。さあ電気の方がかなり出来上がってますが運ばれてませんので、もう1台増やしていきたいと思います。さあ水の方も入ってますね。電気の方はどうなんだろう、入ってるのかな、入ってなさそうですね。電気の量をちょっと増やしてもいいかもしれません。さあまあいいや、とりあえずその次もちょっと見て、もうちょっとでレベル2になりますので、その次を見越して少し作っていきましょう。
こちらは山登りのやつで入れていくと。さあこれでプラスチックはとりあえずできますが、続いて家具だよね。家具の方はプラスチックからそのままできるという感じですね。どっかここら辺の高台の上に置いておきたいな。高台の上に置いて町に運ぶ側と、いろいろと作っていきましょう。ただお金の方が全くありませんので、少し1万3000まで借りる、3000だけ借りましょうか。これで家具工場を置く。何個でいける？1マス2マスか。1、2とここら辺にちょっと立てておきましょうか。これで、並べてもいけますね。ということで、ここら辺に家具工場を作っていきたいと思います。さあ、そしてここからですね、プラスチック、そして家具までをつないでいきましょう。はい、もうレベルが上がってしまいましたね。まだ家具ができてませんが、こちらの方を早めに作りましょう。さあ、困りましたね。こちらの方、まだ全然目安が立っていません。何個だろう？ 1、2、1、2、1、2。これで3軒ぐらいは置けるのかな？ここら辺でもう1個行って曲がっとくか。こういう感じにしておきましょう。さあ、これで、どっちだ？どっちから取る？こっちからでもいいかな？1、2、3、4、5と置いておきましょうか。さあ、これで OK。あと、こっちもですね。1、2、3、4、5と置いておきましょう。これどうだろう？ワークスポーツでいけると思いますね。プラスチック運んでもらいます。さあ、ちょっと生産の方がいっぱいいっぱいになってましたね。ちょっとプラスチックの生産増やしていきましょう。よいしょ。こんな感じかな。どんどんこれでプラスチック増やして、家具も増やしていくと。さあ、そしてこの家具をさらに輸出しないといけないんですよね。輸出する方も少し考えていきましょう。さあ、これでですね、家具を輸出できるようになりましたが、プラスチックの製造が全然足りていませんね。石油の方をガンガン送らないといけませんが、油性の方ももっと作っていかないとどうしようもありません。ちょっとお金借りてもう少し作っていきましょうか。あ、5000までになっちゃった。3000しか借りなくなっちゃった。少し少なくなってしまいましたが、まあ仕方ありませんね。ということで、とりあえずはまずは油性を増やします。これぐらいまでいけるかな。もう1個増やすか。2個増やしておきましょう。これで油の方は大丈夫だと思いますので、こちらの方の原油の方をもうちょっとプラスチック工場の方に送り込みましょう。さあ、全然プラスチックの生産が足りてませんので、ガンガン送るしかありませんね。さあ、家具の方も4つできましたので持っていきましょう。こちら高さありますので、ワークホースで問題ないと思います。さあ、家具4つ持っていって納品しましょう。これ限界が4つまでですね。よいしょ。さあ、これで OK。 生産レベルもかなり遅いですね。よし、これであとはプラスチックをガンガン持っていけばいいんですが、電力通さないとちょっときついかもしれない。生産がかなり遅いですね。電力可能なら通したいんですが、通せるかがちょっと怪しいところ。電力に余裕はない。石油をもうちょっと持ってくればいけるかもしれませんね。とりあえずですね、こちらのプラスチックの方の生産を早めないといけませんので、こちら水が必要みたいです。ということで、水を入れていきましょう。これはもう5つガンと入れてしまいましょう。これでプラスチックの生産が早まって、家具の方の生産も早くならないといけないんですが、家具の方は電気ということで、今現状ではちょっと厳しい感じですね。どうしようかな。少し分岐させて、町の方を越えるような感じにしましょうか。
街の上って越えれるのかな、シティの上は越えれますね、ギリ越えれますので、この感じかな。で、ここのところを使わせてもらいましょうか。さあ、線路はここの、家具を運ぶ場所のを使っていくと。どうしようかな。ここら辺に足組んで、つなげていきましょうか。もうちょっとこんな感じですね。で、電気はここの道で帰ってくる的な感じでいきましょう。よし、こんな感じですね。これで家具工場の方にも電気を入れれるようになりますので、家具工場の方電気入れていきます。さあ、山登りもあるので少し、ワークホースで大丈夫かな。ワークホースで大丈夫ですかね。4つとりあえず持っていきましょうか。やばい、生産が足りてない。油の方が足りてませんね。よし、ガンガン入れましょう。えい。さあ、どんどん取っていってもらう。生産の方はどうだろう。水入ってないな。水が全然足りないんですかね。こちらの方は入ってる。よし。いろいろと大変ですが、いっぺんにやっていきましょう。家具の方の生産はどうかな。電気入ってないから、ちょっとまだ遅いですね。さあ、電気、家具の方はどれだ？あ、つながってるやつを送ってない可能性もあるな。さあ、ここ一つしか持っていけませんでしたが、とりあえず外回りにしておこう。外回りが一個しかできてませんでしたね。ちょっと失敗しました。さあ、どんどん入れていきます。あれ、これ自動になってるよね。自動切り替えになって、あ、なってないやつもいる。自動切り替えになってないのもいますので、自動切り替えにしていかないとダメです。さあ、これでですね、自動切り替えになりましたので、かなりたくさんのものが運べるのではないかと思っています。やばいな、今度たくさん運びすぎて、あれか、電気の生産が追いついてませんね。まあ仕方がない。さあ、そしてあと家具センターの方にも今電力が来ますので、ガンガン電気の方入れてもらいましょう。やばい、プラスチックもいっぱいだぞ。さあ、プラスチックの方が、あ、もう入ってない。ああ、いろいろ大変だな。家具工場が足りないのか。家具工場を増設しましょう。えい。さあ、これで OK。さあ、これでいいかな。家具の方に3つ入りますので、まあ、プラスチックの方ガンガン入れてもらえばいいと思います。生産の方は追いついてますね。さあ、もうちょっと送り込みましょう。よし、これで OK。さあ、電気も水も来てますね。生産の方は早いので OK です。問題ありません。さあ、続いてですが、高級住宅をとりあえず送らないといけないんですが、次のやつですね。どこだ？ここですね。高級住宅組み立てにはまず骨組み、そして家具。あ、ここでも家具必要なのか。そして鋼鉄ですね。が必要となってきます。骨組みは鋼鉄とプラスチック。ああ、いっぱい必要だな。さあ、続いてはどうしよう。お金は借りれる？借りれますね。とりあえず1万まで借りるか。ここの石炭と鉄鉱石を組み合わせて鋼鉄を作らないといけないということですね。製鉄所はどこだ？製鉄所あります。どうしよう。置ける場所も決まってますよね。ここら辺はダメと。ここなら置ける。ただし、岩山がいっぱいですね。よし、仕方ない。ここに置きましょう。さあ、ここにですね、石炭と、とりあえず鉄鉱石の方をガンガン入れていきましょう。まずはちょっとお金もないので、2つずつですね、入れていきます。よいしょ、どうした？どこが一番取れるかですよね。ここか。さあ、2つ取り除きたいけど無理だな。さあ、ここですかね。ここなら2列で捕まえれるので、ここら辺だな。で、ここ行くと。いやー、ちょっとやばい。お金に、厳しいですね。
よいしょ。3つ立てたいところですが、まあ、とりあえずこれで我慢しましょう。上を越えていくような感じでいけばいいかな。さあ、ここから曲げていくと。どれぐらいかな？石炭のどれぐらい取るかにもよりますが、こんなもんでいいでしょうかね。さあ、こちらの方も、ここからギリギリで1、2、3、4、5と伸ばしていきましょう。1、2、3、4、5と。さあ、これで OK ですね。8人必要と。さあ、こんな感じでとりあえず鉄鉱石をここに入れて鉄を作っていきましょう。さあ、これで今鉄鉱石を入れ始めますので、鋼鉄ができます。鋼鉄ができたら次は、この鋼鉄を持っていかないといけないんですよね。結構遠い骨組みのところまで持っていって、あとプラスチックですね。持っていくということで運んでいきましょう。ただこれの生産もな、まだちょっと怪しいところですよね。まあ、仕方ありませんので、とりあえず持っていきましょう。さあ、これでですね、鋼鉄の方は運べるようになりました。さあ、鋼鉄の方もでき始めてますね。続いてですね、あとはプラスチックの方も必要なので、プラスチックの路線も作っていかなければいけません。お金って借りれるかな？まだあと4000は借りれそうですね。で、ここちょっと距離が遠いので、速い電車で、どれぐらいまで積めるかな？ 96 トンまで行けますので、6個ずつ行きましょうか。ということで、駅も最大限まで長くすると。いう感じで一気に持っていきましょう。こちらの方も最大限まで長くして一発でいけるようにすると。さあ、これだと速いので、速度がかなり速いので、まあ、坂道とかあってもさほど苦にはならないと思います。当番の方も上り力は50あったと思いますので、これ大丈夫だと思います。さあ、次にプラスチックだな。プラスチックはどこだ？ここか。プラスチックの方、家の方、家具の方も出来上がってきてますね。むしろ家具を入れれないのかな？ちょっとレベル1の方が遅れてきている。水が足りなくなってますね。これ水の列車をもう1個だけ増やしておくか。余裕があればシリカの方を入れていきましょう。さあ、これで次プラスチックですね。プラスチックの方も伸ばしていかないといけない。上を通るような感じで行きましょうか。これ通れるのかな？さあ、こちらの方も通せるかどうかわかりませんが、あ、下っていかないといけないのか。結構ジグザグな道になってしまいますが、まあ仕方ないですかね。もう一個横から行くか。もう一個横から行っての、2で通れると。ここから通る。ああ、さらに上になってしまうのか。難しいですね。かなり難しいので、ちょっとここら辺では考えながらやっていきたいと思います。さあ、とりあえずプラスチックのところも駅作ってみました。さあ、1、2、3、4、5、6個ですね。で、こちらの方も1、2、3、4、5、6で。早い電車を通していきましょう。さあ、こちらの方ですね、6個でいきます。さあ、これでプラスチックも入りますので、これで骨組みできる。次はこっちですね。こっちはなんだ、骨組み、家具、そして鋼鉄と、いっぱいですね。家具の方は余ってるのかな、大丈夫かな。さあ、こちらの方はまず家具からいくか。家具の生産はそんなに2車線使わないといけないということもなかったっぽいな。ということで、ここから家具工場も増やしていけば OK なので、少しこんな感じですかね。あ、なんかちょっと道がおかしくなってる。ルートがおかしいので、橋通してから少し高くすると。で、ここですね。このまま高くしていけば OK だと思います。高さを使っていきましょう。さあ、こんな感じですね。
でここまで来たらあとは下っていけばいいかな。さあ低くしていきましょう。あ、そうするとダメか。そうするとここ何個、立てるかちょっとわからないんですよ。まあいいか、とりあえずはここでつなげてしまいましょう。家具の方が余ってるのでもう早めにとりあえず送る。5、6と、これでもう無理か。これ6作ってますね。1、2、3、4、5、6と。さあここも人を割り当てていく。人の方は大丈夫そうですね。さあこれでとりあえずは1台走らせましょう。あ、坂道かなりきついけど大丈夫なのかな。さあこれでちょっと様子を見たいところですが、次々行かないといけませんので、今回はこれでいきます。さあ続いてはこっちでできた骨組みですね。骨組みの方を持っていきましょう。これはそんなに高い面積じゃなくてもいけるのかな。ダメだな、ここでぶつかるな。微妙な高さで立ててしまったみたいで、かなりぶつかりますね。あー、しまったな、この電車がかなり邪魔だ。さあもう仕方ありませんので、ここで通していきます。さあこっちの方はどうだ。まあお金の方はあるのでいいか。ここから少し持っていく。さあつなげました。ここも早い電車で行ってしまいましょうか。よし、こんな感じですね。早い電車で6個持って行ってしまいましょう。さあ、あるかな？骨組みは余裕でありますね。さあ、これで、家具と、なんだ、鉄骨の方がないのか。家具、骨組み入ったので、鉄骨ですね。次は鉄骨、鉄。鉄、レベルを上げて在庫増やしておこう。さあ、こっから、ここも遠いな。かなり遠いですね、こっから。最短距離で行っても、ぶつからないかな？どっかにぶつかる可能性もあるのかな。さあどこを通すかですね。どうしよう。ここ下をくぐってるので、まあ一回ここを通していきましょうか。よいしょ。さああとはもうこちらに任せっきりでつなげていこう。どっかにぶつかってないといいんですけどね。さあここの山を越えたところかな。もう一個ずれてほしいんだけど、うまいことなりません。さあちょっと形がいびつになってしまいましたが仕方ありません。これでいきたいと思います。よいしょ。さあ6個、そしてこっち側も6個で入るかな。あ、やばい、ちょっとずれてた。線路がちょっとずれてましたね。撤去しよう。もう一個、やっぱ真上から見ないとちょっとダメでした。さあ、あ、これやばいぞ、入らない。撤去しないと入らないな。さあ、こちらの方つなげる。駅の方も5個と。2、3、4、5、6個かな。早い電車で行きますので、6個行きましょう。さあ、これもう長距離かなり助かりますね。よし。長距離はこの速い電車でガンガン行きます。さあ、これで、シティの方にあとは高級住宅を作るだけ、あ、届けるだけかな？かなり線路の方は変になりました。あ、やばい。産業廃棄物が出るって書いてある。産業廃棄物が出るみたいなので、産業廃棄物を今度捨てていくようなルートを立てないといけませんが、まあ、それはさほど問題なさそうですね。うん、それは問題なくいけると思うので、簡単に立てておきましょうか。どこまでだ？ここから、とりあえずここで立てる。横に行ってしまえばいいか。もう横に行ってしまいましょう。さあここら辺のに適当に産業廃棄物処理場を建てれば問題ないと思いますので、あ、焼却炉の方がありますので、ここら辺のに適当に建てておきましょう。まあ一つでも問題ないかな。しかも速度もそん、あ、速度いるのかな。
1、2、3、3、4、5個ずつぐらいいっときましょうか。3、4、5と。これはワークホースで大丈夫だと思いますね。ワークホースの5個を往復する形にしていきます。さあちょっとお金の方最大まで借りちゃいましょうか。全額借りてしまいます。あとは高級住宅を輸出しなければいけません。さあこれが問題だな。さあこの高さで行って、あーくっついちゃうんですね。ここまではとりあえずこれで行って、下を通すか。下も通せないということで上になりますね。よし。さあそして町の方まで行って、町にこれを納品すればいいだけなんですが、高さがあんまり高いとダメですので低くしていきましょう。もう一段低くぐらい必要かな。さあ一旦これでちょっと駅がかぶれるか。かぶりますかね。あ、かぶりません。さあもう1段低くしないといけませんので低くしていこう。2つばかし低くする。温度は大丈夫かな。あ、これでもダメなのか。あ、結構下げないとダメなんですね。よいしょ。ここからさらにもう2段下げていきましょうか。さあこんな感じかな。今度は大丈夫でしょう。さあこれで入りますね。1、2、3、4、ここぐらいいっときます。さあこれからあとは戻るだけですね。どこにもぶつからないような感じで行きましょう。さあちょっとルートが思ったようにできていませんので、とりあえずですね往復で運んでもらいましょう。こちらの方も6個運んでもらって、とりあえずは出荷しないことにはどうしようもありませんので出荷していきます。さあそしてやばいな、家具が足りてない。家具が足りてないのでいっぱい入れてもらわないといけないですね。プラスチック工場の方も全然足りてないということで、ちょっと油断してましたね。ガンガン輸出していかないといけませんので輸出していきましょう。さあここら辺でもちょっと見ていかないといけませんでしたね。1、2、3、4、5個ぐらい、あ、6個になっちゃった。あ、これでいいでしょう。自動にする。こちらの方もどうしよう、自動にしたいところですね。通れるのかな。通れないかもしれない。ここは通れないですね。しまったな。ここがぶち当たってしまう。さあなかなか厳しいことになってしまいましたね。よし、これ入れますね。よし、ここも2車線にしていきましょう。短いと困るけど、まあいっか。ここも1、2、3、4、5と入れていきましょう。さあ電車の方はここは2つに分かれると。いや、やばいぞ。石油の生産も足りないのかな。ちょっといろいろとしないといけなくなってきましたね。よし、これで OK。あとは、製油所の方も増やしていきましょうか。これで精一杯かな。ここら辺ので限界っぽいですね。あとアップグレードにちょっと頼るしかなさそうです。水が入ればもうちょっといけそうですが、水を入れてる余裕がなさそうかな。おそらくこれもう1段高くしてしまうと、駅の方にかぶらないんですよね。ということで、1回1段高い状態でちょっと駅を確認しますが、これだと入りませんので、ちょっと厳しいな。ただ、このままではどちらにしても足りませんので、何か考えていきましょう。さあ、今、住宅の方は18個入ってますね。さあ、こちらで作ってるのは、どうだ？廃棄物の方も大丈夫ですね。24個まで。さあ、重機があれば促進剤になりますが、重機はありません。家具が足りない。これが問題ですね。プラスチックか。やっぱりプラスチックですね。プラスチックがないので、プラスチックをガンガン入れるしかありません。さあ、こちらですね。水を運んで、一応、製油所の方はレベル1に全部しましたので、
まあ、多少なりとも、速度は上がるのかなと思います。さあもう一個立てれないかな、なんとかもう一個立てれますね。ちょっと範囲に、駅の範囲に入ってるかは分かりませんが、入ってるかな、ギリギリ入って、こっちは入ってない。ここを潰してよいしょ、もう一個こっち側にすれば入りますので、合計ですね、何個だ、6個か、6個で少し対応していきましょう。さあ水の方も入っていってでき始めましたね。これでプラスチックの方が、作れないとまずい。もうちょっと増やそう、列車の方を増やします。さあ列車の方を増やしてガンガン石油の方を送り込んでプラを作ってもらいましょう。さあ気づいたらですね、あと高級住宅4つだけ運べば大丈夫みたいになってましたね。ちょっとなんかあんまりうまいことできてないので納得できないんですが、まあクリアはできそうです。さあこのままだとプラ、もうちょっとプラ作りたかったな。もうちょっと他、こちら辺度からの油田も合流させるような感じで油を持ってくれば大丈夫だったかもしれませんね。なんかあんまりうまいことはできませんでした。ちょっと線路の方もぐちゃぐちゃですしね。やばいやばい、そうだ、ここ間違えて作ったところに廃棄物運ばれてしまってますので、まあ、仕方ありません。さあこれで家の方は、あもうなかったのか、運ぶ家がなかった。あこれ家具は一体何個必要なんだ、家具は2つか、家具が一番必要なのに家具が一番入っていませんでしたね。はい、ということであと2つということで、多分1往復でいけるのかな、この2つで最後ですね。まだあと8分あるので、どうなんだろう、クエスト更新とかはないと思われるので大丈夫だとは思うんですが、さあどうでしょうか。さあこれで運ばれて OK ですね。はい、これでステージの方クリアできました。さあまだちょっと時間の方が8分近くありましたので、もう少しなんだろう、街の方とか物資の運搬ルートを綺麗にしても良かったかなという気はしますね。はい、ということで今日はこれぐらいにして、また次回ですね、次のリージョンやっていきたいと思います。それでは皆様ありがとうございました。